どうもどうも、ストロータルです。今回なんですけども、坂の上田村太郎チャンネル解説2周年、ということで行きましょう。ここウルスタート。さあ、ということで本日はマリオカート8デラックスオンザビーチ、本日はですね、坂の上田村太郎くんに捧げるマリオカート8デラックスにしていきたいと思います。何卒よろしくお願いいたします。ということでですね、本日、まあ、撮影日、3月31日をもちまして、坂の上田村太郎チャンネル、2周年が経ちました。皆さんのおかげです。本当にいつもありがとうございます。はい、ということでですね、まあ、本日は、まあ、それについてね、ちょっとまあ2周年経ちましたが、まあ、正直1周年の時あんまりこう振り返って、まあ、振り返るね、ことがあんまりできなかったので、なのでちょっとこの2年間という括りで、ちょっとね、なんかこう楽しかったこと、嬉しかったこと、またはね、こう辛かったことなどね、ちょっと、語っていけたらと思っております。はい、ということで本日も、何卒よろしくお願いいたします。ということで、まあね、まあとりあえずね、ちょっと登録者数だけちょっと触れさせていただくと、まあ今7000人まあこうね登録してくれて本当にありがとうございます。ちょっと正直ね、まあ2年間で7000人多いか、少ないかみたいなところは、まあ人それぞれの主観になると思うんですけれども、俺としては、まあ、2年間で7000人はめちゃくちゃ多いと思う。うん、俺なんてもう最初の頃、まあ1年間で、まあ正直1000人いけたらいいなとか、で、2年目で、まあよかったら2000人、3000人いけたらいいなみたいな、ちょっと結構ネガティブ思考な、うん、感じだで、こう始まったので、なので、まあ本当に、本当この数はめちゃくちゃ俺にとっては多い、うん、そんな数になっております。はい。まあ中にもね、ちょっともしかしたら今ね、こう登録したものの見てないっていう人もいるかもしれないが、まあそういう人たちもね、まあそのもう一人として、もう本当にみんなのおかげで今このね、立ち位置にいるという形になりますので、いや本当にみんなに感謝、もうすべての人に感謝、本当にありがとうございます。はい、もう本当にすべてのね、あとはもうここまでね、もう関わってきたすべてのクリエイターの人たち、本当にもう感謝しかないです。もう俺なんかとこう絡んでね、あんまりこうメリットとかないのにね、なんか普通になんか太郎さんすごいみたいなこと言ってくれたりとか、太郎さんはいい人ですみたいな感じで言ってくれたりする人もね、中にはこういらっしゃるので、本当に、なので本当まあそういうね、まあもう持ち上げてくれる人もいれば、一緒にやっていきましょうみたいな、めっちゃ熱量がこもったいい人ばかりで、本当にね、本当に俺は人に恵まれてるなといったような、そんな、お話でございます。はい、なので、まあ、それについてね、ちょっと今日は、細かく、ちょっと話していこうかなと思いますので、皆さんもぜひ、一緒に振り返っていただければと思います。ということで、続いてのレッスン行きましょう。しゃふーさと。さあ、ということでですね、まず最初に2年間で、まあ、嬉しかったこと、楽しかったことについて、ちょっとね、話していこうかなと思うんですけれども、まず一つ目ね、まあ、ちょっとこれは個人的なことになってしまうんですけれども、この2年間、まあ、1日も休まず、動画投稿、そして生配信ができたことが、まず良かったなと、思いました。そこまで2年間毎日こう続けてきたこと、みたいな、なんかそういうことって、あんまりこのさ、人生において、なかなかなかったので、なので、それをまずは達成できたこと、そしてまだね、こう継続できてることっていうのが、まずは最初嬉しかったことっていう感じかな。で、まあ2個目がですね、まあこれはもう企画になってしまうんですけれども、まあ視聴者さんと電話直でできたこと、生配信でね、これがめちゃくちゃね、俺のこの、何この生配信とかの企画においてめちゃくちゃいい企画だなと自分的に思った、そんな企画でございました。まあそこでね、やっとこう生でこう視聴者さんとこうお話しすることができて、やっぱこうそこでね、なんか応援されてるなっていうその実感をね、そこで、得ることもできましたし、そうなのでめちゃくちゃその企画、まあ嬉しかったし、すごく楽しかったといったような、まあ本当に、思い出に残ってる、そんな、企画になっております。はい。でね、もう一つだけちょっと言わせていただくと、あの、沢さん。そう、沢さんと、モコとアイムハイで一緒に走れたこと。で、それで、目の前で1位を取れたこと。これはね、めちゃくちゃ嬉しかったね。これは本当に、この、2年間でめちゃくちゃ覚えてることだね。やっぱりこれ、まあ、それはね、まあ、後から、そう、知ったことなんだけどね。モコとアイムハイの動画出て、あの、沢さんの動画出て、知ったことなんだけど、まあ、そこで1位を取れてたってことが、本当に、嬉しかったです。はい。やっぱ憧れてる人の前でね、そうやって、まあ一緒に走れることと、そして1位が取れたこと。これはね、マジこの2年間の本当に大きな一つの思い出かなっていう感じですね。はい。ということで、続いてのレッスン行きましょう。しゃ
タート。さあ、ということでですね、続きまして、まあ、この2年間で一番辛かったことについてね、ちょっとお話しさせていただこうかと思うんですけれども、まあ、正直これね、ちょっと言うか迷いました。はい、なんですけど、まあ、ちょっと、触れさせていただきますと、まあ、ちょっと撮影動画っていうよりかは、まあ、正直ね、アンチ問題だね。アンチ問題がすげー、まあ、なんだろうな、体力的に、きついとかではなく、メンタル的にやっぱりすげー辛いね。いまだにこれは続くんだけどさ。そうだけど、まあ少しは慣れてきたかなっていう感じで、まあその体勢はね、まあこの2年間でついてきたかなっていう感じなんですけれども、まあちょっと視聴者さんというよりかは、正直ここ最近においてはちょっと実況者さんからね、なんか結構アンチされることが多くて、そう、まあもしなんかこう同じ実況者同士なのになんでしてくるんだろうっていう感じでちょっとやっぱり悩んでるし、まあすごいメンタル的にも結構今未だに辛いような、状況ですね。まあ、なんか、ね、俺の、わかんないけど、俺の何かが、こう、気に食わないみたいな。多分、そんな感じで、なんか、やめさせたいのかわかんないけど、なんか、そんな感じでさ、なんか、そうやってやってきて、まあ、もしかしたらね、そういう考えではなく、なんか、この業界、界隈を盛り上げたいっていう、そういうね、気持ちのもとをやってるのかもしれないけど、けど、俺的にはね、ちょっとメンタル的にきついので、ちょっと、あんまりやめてもらいたいっていうところなんですけど、まあそういったところが、まあちょっと今、未だに、こう、この2年間で今、一番辛い事象になってるかなっていう感じでございます。まあ正直さ、実況者だから、なんかそういうアンチとかってさ、つきもんだからそういう格好ないんだったらやめろよみたいなね。なんかそういう意見も、なんか、まあ俺がそういうのを言われたわけじゃなくて、なんか他のね、実況者さんがそう言われてるのをちょっと見たんだけど、まあそういうことではないよなっていうね。同じ人間だし、やっぱ嫌なこと言われたらさ、そりゃ嫌だしさ、やっぱりメンタル来るよねっていうので、うん、未だにその、なんだろう、その問題、アンチ問題っていうのは、やっぱり俺の中でも、やっぱメンタルそんな強い方じゃないので、そう、なので、やっぱりね、結構辛い、そんな問題になってるかなっていう、感じは未だにあります。はい。なので、ぜひとも、ちょっと俺を優しい言葉で、お願いします。コメントとか。ぜひともよろしくお願いします。はい。かなりちょっとね、やっぱそれに悩む、そのアンチに悩む時間がすげえもったいないからさ、あんまりこう無視してるんだけどさ、そうだけど、こうね、まあちょっと一応それはやっぱ見えるものなので、なのでメンタル来てるよっていうことだけはちょっとみんなにこう伝わったらなと思っております。はい。ということで、まあこれについてはもう本当今後一切もう動画でも触れないし、ツイッターとかそういうところでも触れません。はい。なので、まあそのコメント来ても触れないので、そこのところだけよろしくお願いします。しゃスタート。さあ、ということでですね、最後になります。この2年間で一番大変だった編集につきましてちょっとお話しさせていただきたいと思います。はい。で、まあ撮影については正直ね、俺にとってなんか辛かったなーって思ったことは正直ないです。はい、はっきり言って。そうなんですけれども、やっぱりどちらかというと編集、こちらがねやっぱり大変だったなっていう思い出がめちゃくちゃ強くて、まあそれは何なのかっていうと、やっぱりこう、ジアミシティの、3人で撮った動画の編集、これがね、まあ未だに続くんですけど、これはめちゃくちゃ、大変だなと、思ってる、そんな編集になります。はい。これがね、やっぱりもう、まあ、その一番最初ね、こう出した時に、まあかなり好評でさ、そう3人でのその撮影が。そうなので、まあそれでね、まあどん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 力が入っていって、どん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 自分でね、苦しめているっていう、そんな感じなんですけれども、にしてもやっぱりね、こう3人で、こうやっぱり、なんだろ、テロップを入れるとか、まあそういうのを考えていくと、やっぱりこう結構辛くなってくるよねっていう、まあそれはね、まあ比重は強く、めちゃくちゃ大変になってくるよねっていう話ではあると思います。はい。なので、まあ、それはしょうがない話でもあるんですけど、やっぱりね、ジアミシティの二人、ハク君とカズ君が、やっぱりこう、いい動画を俺がこう出すことで、やっぱりモチベーションも上がると思うんだよね。やっぱりこう、コメントとかでカズ君面白いとか、ハク君面白いとかさ、こう言ってもらえると、やっぱり、こう、モチベーションも上がると思うので、なので、まあ、そういったところで、やっぱり俺がいいね、編集をすると、そういうことをやると、やっぱり二人のモチベーション、そして、またね、動画に出てくれるっていうね、まあ、それに繋がると思うので、そんなので、それをね、それはマジで、もう必須だと、編集を頑張ることはもう必須だと、いうことは間違いない、ないので、ちょっとここは、頑張らさせていただきますと、そんな感じでございます。はい。なんですけれども、あとね、そう、今後、今ね、もう、ジアミシティの動画正直、3本もう、撮ってあります。はい。なので、ちょっとあとはもう、俺の編集なんですけれども、ちょっとそちらのね、動画も、頑張りたいと思っているので、皆さんぜひね、そちら、楽しみにしていただけると、幸いです。よろしくお願いします。ということで、まあまあまあ、いいね、順位ではあるということで、続きまして、最後、ちょっとね、皆さんに感謝をね、込めた、1位を、取りたいと思います。皆さん最後、ご視聴ください。よろしくお願いします。
本日、ラストとさせていただきます。奇跡を呼ぶコース、みんなも一緒に、せーの、リボン、ロード、やっていきたいと思います。最後です、行きましょう。エココー！スタート！さあ、ということでですね、まあ本当に改めまして、ちょっと夢をね、最後語らせていただくと、もうね、もうずっと言ってんですけど、YouTube を通してですね、やっぱり、バンド活動をしたい。うん、これはもうハク君カズ君ともずっと言ってることではあるんですけれども、やっぱりこうやって俺がね知名度をつけることによって、やっぱりこうねできることもさ広がってくる。でその中でやっぱりそういうバンド活動をしたいという、まあ、一つのね、まあ、夢だよね、うん、もちろんね他にも澤さんとさこうなんかコラボしたいとかいろんな夢あるけどさ、うん、その中でもまず一つ、そうやっぱりこうバンド活動をね、まあ、根っからとりあえずもうしたいっていうことをずっと言ってるわけで、この夢はマジでブレてないので、そこのところはちょっと、マジで履き違いなく、もうずっとこの夢はあるよということはね、ちょっと皆さんの認識の中にあっていただければと思います。はい、ということでちょっともうね、ここは1位と、は？は？は？誰？は？誰？お前は？何こいつ、なんで？なんでこんなやつがいんの？バカバガーです。やっば。何やってんの？こいつ。え？何？誰？こいつ誰？は？は？さあまあそんなところでちょっとここ集中してやっていこう。ここはマジで集中していく。いきなり害悪現れてちょっとビビってるけど、うん、そんなことは関係ない。今は。ちょっとここは集中して、最後。集中して落ち着いていきます。よろしくお願いします。さあそんなところで、誰あいつら、落ち着いてラスト、オッケー、これラスト、これいくぞ、これ集中して落ち着いてラスト、いやー無理だ。はい、ということで、改めまして、本日、ラストとさせていただきます。チクタツクロツク、ここで1位を取って終わりにしていきたいと思います。よろしくお願いします。行きましょう。集中して、ここスタート！さあ、ということで、ここで1位を取って3年目の、スタートを切りたいと思っております。さあ、頑張っていこう。うん、で、先ほどね、ちょっと、もしかしたら語弊あるかもしれないんで、先に言っとくと、YouTube を通じて、バンド活動を頑張るっていうことを、なんかちょっと、なんかそれが目標みたいな、夢みたいなこと言ってたけど、全然、YouTube を土台にするっていう意味では、ございませんので、はい、そこはちょっと履き違えないでくれると、幸いです。はい、というのも、まあ、YouTube をもちろんその第一優先としてやっていく。で、それの上で、まあ、それに通じてね、まあ、お金とかやっぱり多少入るじゃないですか。そう、そしたらさ、あと知名度とかもね。そしたら、やっぱりバンド活動も多少なりともできるようになってくると思うんですね。なので、まあ、そういったところでの、まあ、一つの目標というか、まあ、趣味みたいなもんですね。はい。なので、それはね、ちょっとやりたいと思ってるという、そんな夢を掲げてるというお話でございます。なので、YouTube が第一優先。そこはマジで、履き違えないようよろしくお願いいたしますと。たまにいるんだよね。YouTube、してんのかよ、お前みたいなやつ。そう、いると思うので。なので、ちょっと先に、そういう、ちょっとね、ことを言わせていただきました。はい、よろしくお願いします。ということで、ちょっとここは集中して、気合い入れて、1位を取る。それだけしか、まずは考えてないと、いうところでございます。さあ、そんなところでこれジャンピングして、オッケーいいよ。さあ、いい感じよ。さあ、このまま行こう、チクタツ。あー、まずそこ取られちゃうか。まあ大丈夫。ただ、ちょっとルイージが来てるということだけちょっと怖いけど、ちょっとそこは、頑張っていこう。そこはもう、絶対に取らせないという気持ちだけでいこう。そして3年目。そして、みんなにまた、面白さ、その笑いを届ける。うん、それで頑張っていきたいと思っている、そんなところです。さあ、オッケー、ダブル防御、熱い、これはめちゃくちゃ熱いぞ。さあ、ジャンピングしっかりしていく。さあ、しっかり頼むぞ。ここ何も来んじゃない。雷も何も来んな。そして俺が振りかよ、それ来た振り、全部振り、待って、それはもう無理でしょ。ちょっと待って、ラスト、わかんない、何これお前はあ、もう一列やります。本日ラストとさせていただきます。スカイガーデン、ここで終わらせます。そして3年目のスタート切りたいと思います。いきましょう。エココースタート。さあ、ということで、ここ頑張っていこう。うん、太郎、お前ならいけると俺は信じてる。だからこそ、俺はここで諦めない。うん、やっていくぞ。必ず俺はここで1位を取る。うん、それで、みんなから、
いいコメントをいっぱいもらおう。うん、やっぱりね、コメントとかいただけると本当に俺の力になる。マジで。本当にいつもありがとうっていう感じではあるんですけれども。うん、本当にやっぱりコメントとかもらえると、やっぱりその人のことも覚えられるし、うん、やっぱりこう、俺の力になるしっていうことで、めちゃくちゃもういいことしかないんだけどさ。うん。だからちょっとね、今後とも、そう、頑張っていきたいなと。うん、コメントをいただけるような、そんな1位を、まずは取っていきたいと、思っております。ああ、ちょっとここは集中して、真剣にやっていこうと。うん。ここは頑張ります。よろしくお願いします。さあ、そんなところで、ここで、ちょっと交換していこう。何が出るか。ここ大事。なるほど、赤コーラ。悪くない。そして、ちゃんとコインも取りたい。うん、そんな、うん、めちゃくちゃ、うん、欲望に満ちた、そんな私でございますが、さあ、あの、ふわっと狼。あいつさえ抜かせば俺が1位だ。うん、ちょっとここは、マジで集中して、頑張って1位を取っていきたいと思います。何卒よろしくお願いします。結構俺、何卒よろしくお願いしますってだいぶ言ってるよね。うん。結構口癖かもしれない。やだね。そんな口癖いっぱい出て、脳死で喋ってると何卒よろしくお願いしますしか言ってないやつみたいになってない。大丈夫？それ大丈夫かな。はい、そんなところで青コーラ来てるからね。青コーラ来ちゃってるよ。大丈夫かな。さあ1位のやつ受けて、そして俺が1位になるっつんだよ、話。そういう話。オッケー、ナイス。で俺ちゃんと避けていく。さあドンマイ、あ、前のやつはドンマイ。はい、それで俺が1位になる。はい、完璧。はい、完璧。ペキちゃん、ペキちゃん丸来ました。2周年ラスト、このレースで完璧ペキちゃん、ペキちゃん丸1位を見せる。それが俺です。ありがとうございます。さあ集中していこう、ここ。さあラスト。さあ消えていく。さあそんなところで後ろから来てる。ワフット。ワフット狼か。ふわっとじゃないね。ワフット狼。なるほどね。面白いね。ワフット狼面白いね。さあ、ということで。ラスト集中。なるほどね。そうなる。それで俺が1位になる。どうだ、来る。大丈夫。俺赤コーラ来てない。いや、もう最悪。お前なんだよそれ、もうなんだよそれ、もうマジで。やっぱり最後はここなんだよな。奇跡を呼ぶコース、みんなも一緒に、せーの、リボンロード、ここで決めます。よろしくお願いします。ここスタート。さあやっぱりここに回ってきちゃうんだよね。うん、さっきから全然やっぱり決まってなかったけど、やっぱこのための、うん、さっきのあの被弾、雷だったのかもしれない。うん、ちょっとここ集中してやっていきたいと思います。ここで奇跡を読みます。そして3年目のスタート。うん、これを絶対に切る。このワフット狼、こいつだけは絶対に許さないからな、お前、マジで。うん、カットしたかもしんないけど。うん、ということで、頑張っていきたいと思います。何卒よろしくお願いします。さあ、お前、ちょっとワフット狼、お前邪魔だからな。ちょっと本当によ、本当に邪魔だからやめてくれよな。はい、そんなところで。さあここでね、ちょっとここでジャンピングして、オッケー、ここでダブル取っていく。さあ何が出るか。あー、なるほど、これは面白い。そしてアイテムが欲しい。そんなところでここでガッツリ使って、オッケーよ。さあ、お、前は、お、あ、まあ本当にここまでね、やっぱり見てくれたみんなは本当にね、本当ありがたいよ。やっぱりこうやって見てくれてさ、うん、まあ、なかなかさ、こうなんか2年間もずっと見てくれる人なんてね、いるかわかんないところをさ、やっぱりこうね、ずっとついてきてくれる人もいるし、はたまた俺をね、よくこのね、登録者数で見つけたなっていう、うん、そこもやっぱりみんなすげえなと俺は思うね。うん、なのでちょっといろいろと本当にみんな、うん、感謝ばっかりです。はい、見つけてくれてありがとう。うん、さあということで、俺はここで1位を取る。それがみんなへのやっぱりね、このここまでの感謝じゃないかなと思ってる。うん、やっぱり1位を取ることでやっぱみんな喜んでくれるし、うん、それがやっぱり大事なのかなと。1位を取ることでやっぱりね、みんなへの感謝の気持ちを記せるのではないかなと、俺自身は最後思ってるので、ここしっかりと決めていきたいと思います。さあ頑張っていこう。ここちょっと置いとくか。置いといて何が出るか。ここ大事よ。ここ結構大事。さあここでしっかりダブル取って、さあ何が出るか。うーん、なるほどね、悪くない。さあここでジャンピングして、オッケーよ。ちょっと後ろから来てるわ、しょうがない。ここで置いとこう。置いといて、ん、引っかかってる、引っかかってるね。さあここで決めろ。ラスト、落ち着いて、オッケー、ナイス。さあラスト、ここで決める。さあもう誰も抜かさせない。それが俺です。ありがとうございます。完璧、これが俺です。気合入れて、これが3年目のスタート。ありがとうございます。1時間6時。明日からも何卒坂の上田村太郎もよろしくお願いします。奇跡以上、ありがとう。